皆さんこんにちは。 NTT 東日本総店部の西川です。今回はスタートに関する動画を作成しました。ぜひご覧ください。まずは1本目のポジションの確認です。シートスライドが7割のところから漕ぎ始めるイメージです。まずは良い例を見てみましょう。1本目は慌てずにフィニッシュポジションまでブレード1枚分を正確に押し切りましょう。次に悪い例を見ていきましょう。体が開いてしまいブレードが深くなってしまっています。フィニッシュの後バランスも崩れています。次はブレードが左右均等に押せていない例です。バランスも崩れまっすぐ後ろにボートが進んでいません。次に良い例と悪い例を比べてみましょう。フィニッシュの後の進み方の違いがよくわかりますね。静止しているボートは不安定です。1本目は慌てず正確にフィニッシュまで押し切りましょう。次にスタート3本の良い例を見ていきましょう。1本目を正確に押し出すことでボートが安定し2本目のキャッチに向かって素早く動けています。また1本ごとにボートが加速していきます。次に悪い例を見ていきましょう。バランスが崩れることを怖がりフィニッシュまで押し切ることができていません。次の例ではグリップを引き下げてしまいフィニッシュをうまく押し出すことができていません。フィニッシュまでしっかり押し切ることでボートが1本ずつ加速していくことがわかります。次にスタート5本の例を見ていきましょう。3本目以降もボートがより加速していく様子が分かりますね。1本目を押し切り2本目のキャッチへ素早く動きましょう。この時バランスの崩れを怖がらず思い切ってやってみましょう。最後はスタートからスパートまでの例を見てみましょう。フィニッシュの後にボートが加速していくことがよく表現されていますね。トップスピードを出すことを意識してミスを恐れずダイナミックにボートを進めていきましょう。皆さん動画はいかがでしたでしょうか。スタートはトップ選手でもミスが出やすいパートです。日頃の練習からトップスピードを出すことを心がけ、ミスを恐れずどんどんチャレンジしていきましょう。